給料が入ったのだ。今月こそ貯金。検査と修理で全部消えるのだ。喜ぶのは早いわ。車から今月分の請求書が届いているもの。検査不合格、修理見積もり、保険更新、燃料代、多すぎるのだ。給料日は口座の残高を見る日じゃない。何が奪うかを見る日だ。でも直さなければ、今月だけはお金を守れるんじゃないのだ。現実を見なさい。動かない車は生活まで止めるのよ。車を売って歩けば解決なのだ。自由は足に残っているのだ。職場まで遠い。スーパーも送迎先も徒歩では結べない配置だわ。車を消した地図には行けない場所だけが残った。バスがあるでしょ。郊外だって道くらい通っているのだ。道があることと必要な時刻に便があることは別問題よ。車を手放すだけで仕事も買い物も送迎も消えるなんて怖いのだ。英国国家統計局の最新公表値をよく見なさい。平均の交通支出は週に 96.40 ポンドよ。毎週そんなに？一月に直したら口座が震えるのだ。総支出の 14%、住宅関連に次ぐ第2位だわ。しかも前年度より週に 8.10 ポンド増えているの。自由の値札が毎年こっそり書き換わっているのだ。自由を買ったつもり？毎月移動する権利を再購入しているだけだわ。今月は食費を削る。来月は暖房を削る。それでも次の請求が来る。あっちは買い物袋を積んだ自転車で坂を登っているのだ。巨大な車が止まり、小さな自転車が生活を運んでいるわね。なぜあの自転車だけが坂の上へ逃げられたのだ。答えは車輪の性能だけではないわ。まず請求の鎖を見なさい。車両価格だけを見て車の値段だと思ったら甘いわ。購入費、ローン金利、燃料、保険、入り口から4重ねよ。さらに検査、修理、タイヤ、税、駐車費が後ろに並ぶの。買った後も車が月額料金を要求し続けるのだ。一つ払えば終わる請求はない。期限だけが順番に来る。安い中古車へ変えれば鎖も軽くなるんじゃないのだ。一部は軽くなる。でも燃料も保険も整備も消えないわ。2024年の英国では車の運転と同乗が全移動の 59%、移動距離で見れば実に 76% を占めるわ。距離が長いほど車なしでは届きにくくなるのだ。週1回以上自家用車を使う人は 83% よ。そして世帯の 34% が2台以上を保有しているわ。2台なら自由も2倍じゃなくて請求書も2倍なのだ。費用は世帯ごとに違うわ。ただ依存の入り口が増えるのは確かね。MOT は 54.85 ポンドなら意外と安いのだ。それは乗用車の検査料の上限。修理費とは別物よ。不合格なら見つかった不具合を直す費用が発生し得るわ。検査の値札を見て安心した。見積書を見て息が止まった。英国の公表資料でも1回で複数の不具合を持つ車は多いの。検査料と修理代を混ぜたら現実を読みたがえるのだ。そうよ、数字は分ける。でも家計では同じ月に襲ってくるわ。これはバーミンガム郊外を想定した架空の合成世帯の話だ。検査でブレーキ、タイヤ、灯火類の不具合を告げられた。1個じゃないのだ。直す場所が列を作って待っているのだ。整備士は原因と見積もりを説明する。悪者ではない。壊れた部品を見つける人より逃げ道のない配置を見なさい。直せば給料が減る。直さなければ給料を取りに行けない。修理しなければ失業、修理すれば赤字。出口がないのだ。バス通勤を検索した。乗り継げば職場の近くまでは行ける。ほら、助かったのだ。車を置いてバスで出勤すればいいのだ。最初の便では始業時刻に間に合わない。これは再現場面だ。道はつながっているのに時刻が生活を切っているのだ。交通手段は存在するだけでは足りない。時刻と目的地がいるわ。遅刻を選ぶか長い待ち時間を選ぶか、どちらも毎日は続かない。車を売れば終わりという逃げ道がまた閉じたのだ。では2つの家計表を並べるわ。これは創作上の比較よ。直す側は食費、暖房費、貯蓄を少しずつ削って埋める。夕食を軽くする。暖房を短くする。将来のための金を戻す。車の部品を直すたび人間の暮らしが薄くなるのだ。直さない側は欠勤、送迎不能、買い物困難は地図に残るわ。節約では解けない。移動できない時間が別の損失を連れてくる。どちらを選んでも生活の別の場所が壊れていくのだ。車を所有しているんじゃない。仕事へ行くため車に所有されている。修理代だけなら何とか。でも次は保険の更新なのだ。その次は燃料、その次はタイヤ。請求は役割を変えて戻るわ。一度の故障ではない。生活を続けるための固定席料みたいなものだ。道路へ入る月額券を車の形で買わされている気分なのだ。車が高いだけではない。車なしで届かない配置が請求を固めるの。明日の出勤を守るために来月の安心を何度も売ってきた。
現実を見なさい。故障したのは部品。でも停止するのは家計全体だわ。そして地獄の車輪が止まった。その瞬間よ。一方、日本では小さなペダルが常識を裏返していたわ。ただのママチャリなのだ。大きな車社会の勝ちに決まっているのだ。その自信、坂の下へ置いていく準備はできたかしら。今だけは僕が強者なのだ。自転車に何ができるのだ。嘘でしょ。荷物を積んだまま坂の上へ行ってしまうのだ。電動アシストは発進と荷物と坂道の負担を軽くするのよ。僕の勝利宣言だけが坂の途中に置き去りなのだ。そのただの自転車にあなたの自由より強い生活圏が接続されているわ。生活圏、強いのはモーターじゃないっていうのだ。自転車の先に何が近く置かれているか、それが本体よ。自転車の周りにスーパー、ドラッグストア、駅が現れるわ。さらに学校、診療所、郵便局、用事が比較的短い距離に収まるの。駅も店も病院も近い。それ乗り物以前に反則なのだ。画面の半径3キロは象徴よ。全国一律の距離ではないわ。15万円の自転車も全国一律の値段ではないのだな。その通り、見るべきは値札より日常の目的地までの距離よ。仕掛ければ小さな乗り物でも用事を何個もつなげられるのだ。高級車ではなく近さが毎日の移動費を左右する。そこが異常なのよ。電動アシストの価値は派手な速度ではないわ。停車からの発進、重い荷物、坂道、生活の小さな負担を減らすの。毎日の買い物で筋力勝負をしなくてよくなるのだ。ただし自転車そのものが店や病院を近づけるわけではない。先に近い生活圏があり、そこへ自転車がはまるのだな。そう、乗り物と配置が噛み合って初めて自由になるのよ。英国の地図で足りなかったのは安い車だけじゃなかったのだ。日本では全移動に占める自転車分担率が 12.4%。これは2021年の公表値。年次を混ぜてはいけないわ。月に数日以上使う人はどれくらいいるのだ。2024年度では 38.7% と示されているわ。毎日だけじゃなく必要な日に使う人も含む数字なのだ。自転車通行空間は2024年度速報で 9841km。ただし整備状況には地域差があり、未整備区間も残るのよ。数字が大きくてもどの道も安全だとは言えないのだ。日本人は今日もスーパーまでの近さを無自覚に浪費しているわ。そんな聖域なら僕も自転車だけで永遠に暮らすのだ。万能論は捨てなさい。雨、事故、盗難、充電管理があるわ。長距離移動には弱く、地域によって目的地の近さも違うの。天気も距離も坂も毎日同じ条件ではないのだ。地方では車が欠かせない地域もある。日本全国が聖域ではないわ。便利さの裏側まで見て使い分けを考える必要があるのだ。来産ではなく何に依存しているかを観測するのよ。ここで車の価格、自転車の価格、目的地までの距離を比べるわ。車と自転車は買い替えられる。でも住所は簡単に買いにくいのだ。距離だけは個人は乗り物を買い替えても簡単には縮まらない。安い車に変えても保険と燃料と整備は残るのだ。そして運転能力への依存も残る。年齢による変化を無視できないわ。老後に運転できなくなったら安い車でも助けにならないのだ。だから本当の資産は運転できなくても暮らせる住所かもしれない。家の広さだけでなく用事までの近さも資産価値なのだな。ただし日本にも自転車事故、雨天、高齢化、地方の車依存があるわ。日本対英国の単純な勝ち負けでは現実を落とすのだ。英国全国地からバーミンガムの全住民を断定してはいけない。日本全国地から横浜の全地域が便利だとも断定できないわ。全国の平均と目の前の住所は分けてみるのだな。自転車保険などの加入率は2024年度で 63.2% よ。老後は電動ママチャリで日本のぬるま湯に浸かるのだ。まず保険に入り、ヘルメットを用意して雨の日も考えなさい。準備は完璧なのだ。早速坂の上のスーパーへ行くのだ。充電残量を見たかしら。便利さえ即座に依存するからよ。坂の途中で急にペダルが重くなったのだ。嘘でしょ。電池が空なら重い自転車を自分で運ぶことになるわ。英国の大きな地獄から逃げて小さな地獄へ戻ったのだ。生活圏が強くても道具の準備まで消えるわけではないのよ。聖域にも充電は必要なのだ。この坂まだ続くのだ。高級な乗り物より安い移動で暮らせる場所、それが本当の資産かもしれないわ。次の請求書は家そのもの。家賃は安いのに通勤費で消える郊外住宅よ。次は家まで僕を所有するのだ。もう逃げ場がないのだ。日本の異常な日常をもっと観測したい人はチャンネル登録して現実を見なさい。